あ、告白してないけど、うん、もう向こうは、うん、なんかそ夜の方しか興味ないみたいな。もうそこはもうゴリゴリ押すしかないです、これ。心折れちゃいそう。バンドやる前って何のお仕事してたんですか？なるほど。皆さんこんばんは、占い師の加納ココです。ハッピーハッピー。今回はあなたの恋を占いますの第2弾です。私、加納ココが街のみんなの恋を占っていきたいと思います。前回で、まあ、順調にいろいろお話伺えたんですけど、はい、実はまだ1ビンゴもしてない、はい、なるほど。はい、そうです、2回目ですよ。いやー、でも今回はなんかこう結構濃い話というか、いろんな方が、若い方も含めていらっしゃったので、まあもっともっと占っていきたいなと思ってます。何かお悩みございますか？悩み、片思いと、はい、え、片思いって何をされてます？なんかどんな片思いなんですか？まだ出会ったばっかりなんですけど、まあ、まだどんな方かもあんまりわからないんで、はい、僕の一方通行かなっていう。なるほど、はい、了解しました。じゃあこれ見てますかね。え、出会ったのはいつなんですか？まだ1週間経ってないです。そうなんですね、はい、それでもすぐに、あ、いいなみたいな。そうですね。彼女のどこがいいなっていう感じがしたんですか？つまり、まあ、見た目です。見た目がすごく、あ、なるほど、めちゃめちゃタイプだった。了解です。あー、確かにまだ好きにはなられてないかも。こっちが好きなぐらい、向こうはなんかそのまだギアは入ってない感じがする。ただなんか優しそうだなとか、なんかまあなんていうのかな、これから好きになる可能性は感じてるみたいですね。うん。あー、なんか彼女が好きになる、なんていうのかな、理由みたいなのが、なんか一緒にいて居心地がいいかと、自分の素が出せるかっていう ところになってくると思うんですけど、あんまり、だから男性はあまりグイグイいっちゃうと、その女の子の方はちょっと自分が出せなくなっちゃう。だから彼女の素を出させてあげるっていうか、だから好きになってもらおうって頑張るよりは、その楽しい時間を過ごそうとか、会話で盛り、なんかコミュニケーションをちゃんと取ろうってした方が、なんか向こうはいいなっていうふうに思ってくれやすそう。なんかここまで聞いて、なんかその子のことと思い出して、なんか当てはまりそうだなって感じします？なんかすごい喋った印象が結構真面目そうな方だったんで、だからやっぱりあんまりこうガツガツいかない方がいいのかなっていう気はしますね。うん、なんかグイグイ来られるとびっくりしちゃうかも。ゆっくり時間をかければ大丈夫。はい、今おっしゃってるみたいに、好きになるのに時間がかかりそうな人なんですね。異性だからすぐに恋愛スイッチに入らない方だと思うので、あの、そういう風にちょっとゆっくりコミュニケーションを取って、ね、彼女の素を引き出させてあげるとうまくいくと思います。わかりました。はい、頑張ってください。はい、失恋。失恋、はい。え、失恋はどんなお悩みですか？どんなお悩み？いつ失恋されたんですか？1ヶ月くらい前。失恋っていうか片思いで。はい、あ、片思いで。あ、そうです。はい、で、失恋、まあ、もう無理だろうなっていう。え、どのぐらい片思いしてたんですか？トータル、なんかずっと思ってたわけじゃなくて、なんかたまに思い出すって感じで、トータルで1年くらいかも。なるほど。え、具体的に告白をしたら？あ、告白してないけど、うん、向こうは、うん、なんか夜の方しか興味ないみたいな。分かる。あー、なるほどなるほど、了解いたしました。じゃあ勝手にこう、まあ、お察しみたいな感じで。お察しです。なるほど、了解しました。じゃあ見ていきますね。へー、お、え、また連絡来そうですけど。来ます。来る来る来る。え、別になんか別れるとか、もう連絡しないとかは特に言ってないってことですか、こっち側が？あ、はい、全然連絡来ちゃいますよ。へえ、どうするんですか？ええ、なんか彼はなんか別れたとか、なんか別れたっていうか、そのなんかこっちが勝手に引いてるってことにはあんまり気づいてないか、気づいてたとしても
全然まあ関係なく用事があったら連絡してくる感じしますよ。なんか自由人ですね。なるほど。え、連絡来たらどうするんですか。遊びには行きたい。遊びなるほど。なるほど。あれ。じゃあ、まあ関係終わってない感じしますね。うん。え、全然また会えますよこれ。絶対会っちゃうと思う。絶対。終わってないです。終わってないですか。はい。あ、本当ですか。どうしたいですか。次の恋愛に行きたいのか、まあ彼とまあ繋がってる間はまあ、ゆるゆるなのか。いやでも次の恋愛に行きたいですね。わかりました。じゃあ次の恋愛のことを見ますかね。お願いします。ああなるほど。やっぱキングオブディスクっていうカードが出ました。これは次の恋に移るにすごい時間がかかりますよって出てます。でなんかあんまり自分の中でもあんまり次っていうよりは、まあ、彼に対してエネルギーがすごく強く向いてるし、もう、まあ、彼のこと多分優先しちゃう気がしますね。そうですね、うん、まあ、まだ失恋かどうかっていう意味では失恋はまだしてないかも。終わってないのでね。で彼とどうやったらうまくいくか見てみますか。あ、じゃあお願いします。はい、せっかくなんでね。はい、そうですね、ディスクの10というカードが出ました。完成とか結果が出るとか富っていう意味なんですが、これ逆位置で出てるので、やっぱ恋人のような関係性ではあるけど、なんか正式なお付き合いっていうのはすごい難しいかも。変に駆け引きすると逆に手に入らない感じがします。はい、なるほど。はい、はい、頑張ってください。はい、ありがとうございます。今占ってもらって気持ち的にどんな感じですか。連絡したいなと思います。この中にお悩みってございますか。お悩みどうしよう。ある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 。どうぞ。はい、何ですか。どうだろう、どうなんだろう。なんか、はい、3つぐらいあって。3つはもう遠距離片思いなんですけど、大変な大変さん3点セット、はい、どれなのか分かんなくて、はい、遠距離かな。遠距離、え、ちょっとそのこれは1個1個ってことですか。別れて遠距離で復縁したいっていう。なるほど、そういうことですね。じゃあ占っていきたいと思います。よろしくお願いします。いつ別れちゃったんですか。去年の4月、はい、去年4月、はい、じゃあもう1年ちょいとちょっと経った経った、はい、別れた原因って何だったんですか。なんか相手が、うん、私山形に住んでるんですけど、はいはい、相手が静岡に就職決めちゃった時にちょっと揉めちゃって、はいはい、なんかそのままなんとなく別れるかみたい な部活一緒で、ね、次の日も会うみたいな感じで、うん、ずっとだらだら好きな感じに今慣れたんですけど。で向こうが年上の方だったってことですか。先に同い年で私が浪人したので、うん、なるほど、4年3年って感じです。おー、なるほど。彼は今結構仕事を頑張ってるって出てるんですよ。だから恋愛する気があんまりないみたいな。なんか、うん、彼女はいらないけど女の子と遊びたいらしい。あー、なるほど。ライン来たこないな。なえー、なんか結構今全然恋愛モードじゃないんですね。あー、なんかその今は自分のことをやりたいみたいな、うん、で女の子と遊びたいっていうのもなんかなんだろう、そこまで性的な意味だけじゃなくてなんかね、自分の時間をちゃんと確保したいって出てるんですよ。だからまずその、そもそも恋愛する欲求が今すごい低い感じがします。嫌いで別れたわけではない。好きです。お互い。ですよね。昨日も別れました。うん、でも今彼女は欲しくないっていう状態だと思うんですよね。それはなんかやっぱり大事にするっていうことの、なんていうかな、付き合うっていうことのハードルが彼が高いんだと思う。すごいな、彼の中ではなんか付き合うってことはちゃんと大事にしてあげるってことになってくるんですね。あ、確かにそうかもしれない。それが自分が知ることができないからやっぱり付き合うっていうことは
なんか現実的でない。うーん、確かにそうかもしれないですかね。じゃあどうやったら出演できるか見ますね。すごい。気持ちはある、気持ちはある、気持ちはある、うん、そうなんだね。この間も会いに行きました。どうかな。あ、もう押すしかない、押すしかない。もう付き合いたいって別れたの、その、あなたが何をしてくれるかじゃなくて、あなたと一緒にいるっていうことが大事だからって、もうそこはもうゴリゴリ押すしかないです、これ。心折れちゃいそう。向こうがめっちゃ押したよね。どんな風に押したんですか。めっちゃ押した、うん、でも、うん、好きみたいな、ずっと好きだ。別れて1年経った3月に、うん、なんか仲直りみたいにして、うん、2人で家でご飯食べたり遊んだり、うん、まあ、なんかしたりして、もうバイバイする日とか2人で泣いて、うん、バイバイみたいな。で、先月誕生日だったんで、うん、山形から弾丸でプレゼント持って静岡まで行きました、うん、押したっていうのは、まあ、会った以外で言うと何かこう言ったりとか。もうずっと好きとかめっちゃ言います。好きは押してるに入らないんですよ。入らない。好きはだって感情伝えてるだけなんで、付き合いたいまで言わないと。付き合いたいね。逆に言うと男性に好き好き好きって言われてるだけで。あ、確かに。ですよね。確かに確かに。付き合ってって言われるのと全然話が変わってくるんですよ。だからそれはやり直したいって、この状況でもいいって言い続けるってことがめちゃくちゃ大事です。これ女性みんな勘違いしてるんですけど、私押してますっていう人の大半がやってることは食事に誘ってるだけなんです。それ押してるにならないんです。もっと一緒にいたいとか具体的なオファーを出さないと、何でもこの現状でいい、あなたがいいって押し続けたらうまくいくと思うので頑張ってください。ありがとうございます。はい。ございますか。あ、お金です。お金、はい、お金のお悩み聞いていいですか。お金、まあ、将来的に年金とかどうしようかなみたいな。めちゃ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 しっかりした悩みですね。そうそう。え、年金はじゃあ払って、まだ払って、ちょっと払ってるけど、ちょっと払ってるけど、はい、払いたり払えないのかったりってことですね。まあ、将来もらえるのかなみたいな。なるほど。え、今お仕事は、まあ、バンドをやってます。なるほど、わかりました。おー、スラッと長い手。え、バンドやる前って何のお仕事してたんですか。あ、大工やってました。なるほど。なんか、この手相、見せてもらっていいですか、はい、結構ね、真面目な手相してるんですよ。あんまり破天荒な形じゃなくて、結構、例えばこういうバンドとかをやってても、はい、結構基本に忠実にとか、メイクのやり方も結構、はい、研究したりとか、はい、なんかこう、ちゃんと勉強して、はい、ちゃんと考えてやる、結構真面目なタイプなんですね。はい、だから、意外とその年金って言葉が出てきたのもそうですけど、はい、最終的にはお金のことってしっかりしたいタイプなんですよ。そうですね。だからそういう意味では大丈夫だと思います。あ、本当の破天荒には生きれない人。あ、やだ。いいのか。真面目にやっちゃう、はい、こういうことも含めて、はい、結構計算してるというか、 あんまり感性で突っ走らないタイプだと思うんですけど。感性は全くないです。ですよね。なんかすごい、なんか職人肌なんですよね、お仕事と関係なく。そうは言われます。うん、もう一回見せてもらっていいですか、はい、と、まずこの金運のここの線なんですけど、はい、これがこう細かく入ってるので、はいはい、副業とか OK な人なんですよ。だから、はい、例えばそのバンドやりながら違うことやるとか、はいはいはい、で、運勢的に、30代超えてから今おいくつですか。今30ちょっとです。30ちょっと、はい、30代を超えてから少しずつ金運は良くなります、はい、やったで、本格的によって良くなってくるのが、はい、まあ、30代中旬ぐらいからかな、はい、になってくるので、まあ、そのあたりになってくると結構真面目路線の方に振り切っていくんじゃないかなっていう感じがします。あの、二足をわらじを履いていい人なんですね。この運命線の中にこう、はいはい、あの、他に線が入ってるので、はい、副業 OK な方なので、まあ、趣味もやりつつ仕事もしつつとか、はい、まあ、本職2個持つとか、はい、なんか1個にどこかエネルギーを絞り切るよりは、なんかうまくやりくりした方がどっちも相乗効果で上がりやすいです。はい、頑張ってください。頑張ります。ありがとうございます。はい、ということで、やっぱりこの占いを持ってる人は少ないのかなと、あの、なんとか頑張ってビンゴを完成させたいと思ってますので頑張ります。
それではまた次の動画でお会いしましょう。ハッピーハッピー。